打ち力ビーバップ出ちょったし。どうもジャンク TV です、はい、出てましたっけ。出てましたよ、ビーバップハイスクール。はい、何役ですかね。ビーバップやったかな、小バックやったかな。小バックは出てましたね。出てましたね、はいはい、横浜おとぎのリーダーでした。じゃあそれです。はい、はい、やりますか。はい、僕は知ってるんですけど、結構周りの方は知らない方が多かったんですね、うん、そう、おちゃげ&知ってるぜでございますけれどもね。はい、はい、はい、お風呂場とかで小さい頃潜って目を開けた経験ってありますか。うん、あ、ありますよ。目が痛いですよね。痛い痛い痛いってなりますよね。これ海だと痛くない、海水だから。イエスですよね。あの、一回やっぱこのコーナーを見直した方がいいと思う。いやいやいや、今どんなのあると。まだ塩分でも、雑菌が多いので、うん、おすすめはできないっていう。だから水中メガネをガーン。いやそもそもだけどね、シローさんは知ってたかもしれないですけど、いやいやいや、鼻うがいもそうじゃないですか。塩水だと痛くない。ほう、うん、痛くないですよ。真水を鼻うがいすると痛いでしょ。そう、ね、だから、うん、こっからがあれです。あ、ないやん。こっからですよ。あるんかい、うん、だから、うん、涙はいくら流しても目は痛くないんですね。塩分がちょっと涙しょっぱいでしょ。だから涙はしょっぱい。きつやつやでドダーンってくるかと思ったら、もう何やそのキザなセリフみたいな感じで。さあ、ということで今回のジャンク TV でございますが、うん、今回のジャンク TV は久々に、ジャンク TV らしいやつ、うん、ご覧になっていただきたいと思います、はい、それではどうぞ。にょほーい。おい、はいはい、なんとですね、はい、ジャンク TV に、はい、メールをいただいてるんですよ。嬉しいですね。ご紹介しましょう。海都市大和座右松でよろしいですかね。に、お住まいのペンネームシャム猫さん、男性48歳、自営業の方から、はい、メールいただいております。ありがとうございます。深々と ね、はい、シロさん、緑の貴婦人さん、こんにちは。西都市に住んでいるシャム猫と申します。はい、私は趣味が DIY で、うん、いつかは自分の住む家を自分で作りたいと幼い頃から思っていました。はい、いらっしゃいますね、そういう方ね。うん、そして30代中盤に差し掛かった頃に、はい、一大決心をし、自宅を DIY で作り始めました。で、制作期間は10年以上と。あ、まあ、コツコツと ね、ログハウスとか作る方いらっしゃいますね。まあ、思った以上に長い期間がかかりましたが、ようやく7月末にほぼ完成することができ、現在自分で作った家に住んでいます。素敵ですね。西都市で生まれ育ったということもあり、古墳が大好きで、その中でも鬼の岩屋古墳こと西都原206号墳が大好きで、週に何回もあの横穴式、これ何ですか、石室ですね、石室に入りに行くほどですと。すごいですね。西都原古墳に行かれた方や、お二人もあの横穴式石室には入ったことがあるのではないかと思いますと。私は、あの鬼の岩屋古墳と同じものを同じサイズで作り上げ、現在住んでいます。すごいですね。で、独身ということもあり、間取り的にも問題なく過ごせています。はいはい、ですね。で、そこで、お二人にぜひ来ていただき、ジャンク TV 我が家のベストポジションのコーナーで、私の自宅を取材していただきたくメールをいたしました。はい、ぜひ我が家にいらしてください。お待ちしております。はい、なるほど。シャムネコさん、古墳はそもそも論なんですけども、何でしょう、あれ墓ですからね。なんかね、お墓に住むっていうのも。じゃあ、行ってみます。はい、それとも行きません。いや、行きましょうよ。行きますか。せっかくいただいてるんですから。そうですね。はい、じゃあその家がどんな家なのか、そしてその家の中のベストポジション、はい、今日も探してみたいと思います。はい、それでは行ってみましょう。はい、よいしょ。古墳に興奮してきたぜ。はい、オッケーです。じゃあ古墳に興奮出ましたね。出たね。出ましたね。今日一やな。今日一。いきますか。じゃあ暑い。10年中なすげえな。でも古墳でもなんかエアコンついてるってやろうか。いきますか。車ねえ、シロさん自分で運転していくんすか。うん、じゃあちょっと隣に乗りますわね。いやいやいや、お、あれちょっとシロさんまだ乗ってないです、誰も。いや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 、ちょっとシロさん、シロさん
あれそうだったんだって思うことがあったんですけど、うん、最近、まあ、四郎さんよりどっちかというと実はあの奥様とあの、まあ、仕事だったり、はい、でちょっとあのよく話をするんですけれども、うん、その奥さんがですね、いや家ではもういっつも亜生さんの話ばっかりしてるんですよって言ってたんですよ、うん、もうずっとなんか僕の番組も聞いて、そしてまあ見て、うん、でも僕のことが大好きらしいんですよね、うん、奥様曰く、うん、もうあの奥様の話ぶりから言ったらもう多分相当なんですよね。でそれだけだったら、あ、可愛がってくれてるんだ、僕のことをよく話してくれてるんだと思って、あ、よかったななんて思ってたらですね、こんな写真を見つけたんですよ。もしかしてなんかそのそういう対象として見られてんのかな。それがもうちょっともう抑えきれなくなって、突然なんかどっか行ってしまったのかなっていう。ダメですかこれ。この池は捨てようか。もう本当にすぐ近くにゴルフの打ちっぱなしもあるしね。まあ暑い、でも今日はわっさつかがよ。水の中に入る人間としてはこれぐらいの暑さがあった方がいいね。シーズンだ今からがね。いっぱい入ってるんじゃないっけ。わ、亀もいるよ。亀は取ったらダメだよねえ。亀は私の仕事を取ったらダメだよねえ。足ひれもこれで十分や。普通のはちょっとこう長いからね。あれは私たちが作業するときにはちょっと面倒いと思ってね。これぐらいのやっぱり短いやつの方が良かったじゃないかな。背濁ってる。濁ってないとダメだからね。他の人に取られたらダメだから絶対ここは穴場だね。え、おったね。いましたね。何をブツブツ言ってるんですかね。あと何ですかね、あの格好。足ひれに水中メガネ。400ヤードは飛ばしてくださいね。何を言ってるんですかね。え、無理か。向こうに回るとなると時間もかかるから。どうした方がいいか。ひろさん、ちょっと待ってください。ちょ、はい、ちょ、はいじゃなくて。何をやってるんですか。何やってるんですか。収録中ですよ。はい、いやいや、はいじゃなくて、はいじゃなくて。え、なんですかこの格好。足ひれに、うん、水中メガネつけて、はい、まさか、え、ちょ、いやいや、え、まさかですよね。な、ちょ、いや加えないで。何ですか。いや、別に聞こえないから。ちょっと外してください。ちょっと外してください。歯が取れる。あのサイトに行かなくちゃいけないんで。また捨てるんで。ほら、古墳。ここ辺はね、古墳もなんかあるみたいよ。え、どこにですか。この辺に古墳があるは聞いたことないですけど。行き目か。いや、ちょ、浜田さん、ないよ。サイトのシャムネコさんのところにちょっと行かないといけないんで、うん、早く行きましょう。とにかくちょっと車に乗りましょうね。頑張ってください。行きましょう。はいね。ちょっとサイト行きましょう。あ、ちょっと疲れた。ちょっと痛い。浜田さん、ひろさん、浜田さん、いやもう毎回すっごく嫌な気持ちになるんだわ。あんなってガーって連れて行かれたら嫌な気持ちになるでしょうか。人生であなたあるか、そういう経験は。いやないですけど。警察にね。ないです。いろいろと連れて行かれたこともあるだろうから。ないですけど。今からサイトの
ペンネームシャム猫さんのところに行かなくちゃいけないんですよ。あんた丁寧に言うね、そのシャム猫さんのことをね。でだからそのオタクを自分で作られたというところをちょっと見に行きましょうよ、はいはい、ちゃんと、まあ、そう面白そうだね、はい、ね、そういう家があったらね、はい、一歩譲ってやね、いや100歩譲ろうか万歩譲ろうか、いやもう一歩でも100歩でもいいですね、いい、はい、歩数はいい、はい、いいですけど、あの私連れて行くとこ面白がって撮ってたでしょカメラで、いや面白がって面白がってはいないですよ、撮ってたでしょ、あれダメだよ、そういう問題になってたでしょニュースで、ありましたねそれ、はい、ね、人をなんかこう拉致したんじゃないかって言って警察に、はい、ね、連絡があってみたいなことがあったでしょ、はい、知ってるよねメディアの人間なんだから、いや、やってるよ、いやいや周りにはだって誰もいないのはちゃんともうこちら確認してますから、周りにいなければやっていいんだ、どっからか見てるかもしれないけどね、いやだったら考えないとダメだよ、テレビに出てる人なんだから、いやいやそれを考えてますけど、だそれとちょっと出てたわね昨日テレビね、出てましたけど、うん、だから2時間の放送で5分ぐらい出てた、いやいやまあそれでいいじゃないですか、大事なところで出てるんですから、大事ポイントポイントで、でも今日はあんたたちはほらなんかテレビに出てもその何も大したこと言わなくてもお金がもらえるんでしょう、いやいやそういう言い方はパーマおかしいよあんた、ちょっとパーマもいいんですよ、テレビ見てて思ったけどパーマもいいんですけど、本当よ、それよりもなぜいなくなったのかの話でしょ、うん、いやもう海にでも行って夏を満喫する感じですか、海じゃなかった、池も海も分かんないのね、いやいやいやその格好ですよ、まず水に入る格好でしょう、池ですよあそこ、濁ってるじゃないですか、しかもあそこダメ濁ってるからいいがね、なんでですか、ダメでしょあそこ、そもそも透き通ってたらバレるがね、何にバレる、みんな持っていくわ、ね、だから教えられないよね、今日ジャンクの撮影をやるっていうのをほったらかしにしてどっか行っちゃった理由が知りたいってことですよ、だから生活のため、生活のためということじゃ、仕事をしてたということですか、仕事をしてたというか仕事をしようと思っています、しようと、まだしてないってことですか、だから今からやるとこだったのよ、それをやめたのよ、あなたたちはね、44歳のおじさんのチャレンジを止めたわけ、いやそのチャレンジは結構なんですけど、それはプライベートでやってくださいよ、仕事終わってから、プライベートだし私が一人でいるとき、仕事中です、取材中じゃないですか、うん、今なんで抜け出すんです、天気がいいし、天気がいいからだからロケです、ロケ日和じゃないですか、だからロケなんです、日和って室内でしょ、あんたたちは行くの、雨でも関係ないからね、私は晴れてないと嫌なの、どっちにしろ濡れるけど、何なんすかそのやろうとしてたの、何やんいやだから何をしようとしてたのかっていう、ゴルフボールや、ゴルフボール後ろにあったでしょうが、打ちっぱなしがありましたね、そういえばゴルフの、はい、飛ばす人もいるがね、はい、ね打って、はい、はい、でそれが池にいっぱい入ってるかもしれない、ね、あ、まあ、もしかしたらね、まあ、網がありますからね、そうそうそう、ネットで全部、まあ、それは分かってるよ、だから、はい、それはまあないだろうけれども、だから聞いてる、やろうとしてるのって、だから今からそれの練習だがね、え、ゴルフボールを拾おうとしてたってことですか、そうよ、でどうするんですか拾って、あ、知らないんだ、いや知らないです、知らない、何ですかゴルフボールってね、あの、まあ、池があるでしょうコースに、はい、ね、だあの池ポチャがあるわね、はい、だゴルフボールが沈んでるでしょ、はいはい、ね、あれ取るの、はい、潜って、ああそういうゴルフ場でそういう仕事がまああるんですかね、私のそのまあ計画では26カ所ぐらいのゴルフ場を回ってちょっとそのゴルフボールを取ろうかなと思ってる、その練習、あ、練習、納得していただけましたか、え、それってでもゴルフ場にいるんじゃないですか、その取る人、網とかでこうやってやるんじゃないですか、ゴルフ場の人がやるっていうことですか、浜田さんがそれ、僕はやろうと思ってる、何でもあったお金が欲しいから、それお金になるんですよ、そんなに、あのね、ちょっとややこしいけど、そのシステム自体がゴルフボール打つでしょう、はい、で、まあ、その本人がもうその探さなかったらもうそのゴルフボールっていうのはもうそのゴルフ場の、はい、もうものになるのよ、ああもう持って帰らなかった、探したりとかしなくて、そうそうそう、はいはい、だからゴルフ場のものなんだけども、はい、まあ、僕がだからそれ取るでしょう、はい、で、まあ、ある程度 の、 そのまあゴルフ場の方にその手数料払って、はい、うん、でゴルフボールは私がいただくと、お金払って取るっていう、え、お金払ってゴルフボールを拾わせてもらうってことですか、じゃないと泥棒だわね、まあまあそうですけど、それでゴルフボールどうするんですか、売る、あ、その差額で儲けるってことですか、
売れるんですかそれって。売れるよ、ラジオとかでも言うもん。自分の番組で売りますっていう告知するんですか、はい、それ買ってしていいんですか商売は。それもだから相談なんだけど、もしやってもらえるそういうコーナーを作ってもらって、ジャンクでっていうことですか。うん、今日は60個まとめていくらですみたいなことをコーナーで作ってもらえる。いい、ちょっと MCN の上の方から、うん、おいおい何やってるんだということになりますよ。 それはあんたがそのカバーしてくれればいいがね。どうカバーするんですか。いや仲間やろ。仕事ちゃんとしましょうよ。そうそう、じゃあ行きますわ。ね、分かりました。もうじゃあ行ってください。いいですか。はい、ありがとうございます。ジャンク分かってくれたみたい。やりますんで。うん？良作か誰かとやりますわ。ね。良作って誰？加藤ですよ。加藤。ほら、やってるでしょラジオ。おお。多分良作もね、僕とやった方が、うん、結構生き生きするんじゃないかな。でも良作は全然あなたのことを下に見てるから、それダメじゃないの？できないから。だから向こうが先輩でっていうことだったら僕も進めるけど、まあ、 まあでもあんたもダメだ。あんたもやめないとダメだよ。いやいや、なんで。だって僕は今からこの仕事をするけれども、はい、僕はこれゴルフボールハンターだから、はい、ね、あなたはジャンク TV に本当は出たらいけないの。あんたはだってあるあるハンターだからね。浜田さん、はい、そのゴルフボールをあの家から拾うっていう仕事をして、うん、採算の見込みっていうのはあるんですか。何事もやっぱりやってみないとわからないでしょう、はい、でやっぱもう私ももうちょっとしたら50になるし、そのね、不安定なままだったらやっぱり家族に心配もかけるし、なんか自分の中のその、まあ、軸柱みたいなものがやっぱ欲しいなと思っててね。収入の柱ということですか、うん、だからそこをずっとやっていけるのはどれなのかなっていうところを試行錯誤しているところではある。みんなにはやっぱりそのただやっぱりこうね、クラブなんかで打つゴルフボールとしか見えないかもしれないけど、僕にはドラゴンボールにしか見えないの。ただ7つか100個か1万個か分かんないけど、それをやっぱり集められた時に夢が叶うんじゃないかなと思ってね、私はやろうとしています。ジャンク TV